さあ本日は、はい、釣り岡飯の動画で10本ぐらい動画が上がってるはずだけどだいぶ作ったですもんね。今回釣り岡の富士社員旅行行きました、うん、ですね。楽しかったね。めっちゃ楽しかったね、はい、富士社員旅行行った時に松浦一酒造さんから、はい、お酒いっぱいあるから飲み会やろうと、はい、でこれ別でさ、俺のツイッター動画か LINE 動画でも言ってたけど、俺がちょっと酒飲めるようになったって話したら、みんなで飲み会やろうぜみたいなノリがあって、それとこのお酒も、うん、ちょうど相まってちょうどいいタイミングだっていうことで、明日休みだし、はい、社員みんなで、はい、あれ宗男さん、まあ予約はいつものやつですね、まあ、いつものギリギリか 2,3 分後にあと2分あるからね起きとったっちゃけどねーっていう風呂入り寄ったら寝落ちしたい うわー、どんどん準備がされております。 それで釣り岡飯である程度仕込んでおいた食べ物たちを完成させて、これも切ってほしい半分ユッケできた、はい、うら、牛のユッケですこれ、はい、これ半分、うん、斜め切り3等分ぐらいに、3等分かね、うん、うわ、こうちゃんさんやっぱ違うねおい、俺にちょうどいいやじゃあ乾杯しますか。はい、釣り岡飲み会第1回、はい、乾杯。ごめん、入ってないんだね。乾杯。何飲む？宗男氏、何飲む？何飲もうかね。アラカビール美味しかじゃん。俺ビール飲めるようになってるかも。苦味が来る、苦味。あー、すっげー、ビールかこれ。俺ビールはね、苦味がすごいね。すごいの？これ苦い方なんだ。これ苦い方。こっちは苦い。あ、そうですか。これ飲みやすい。俺ビール飲んだ。それがどう？梅酒開封してもいいですか？梅酒どうぞもちろん。なチーズこれ。チーズと明太子。うん、あれなんだ。うまいやろ。ほら、やばい。やばい、なくなって。あ、うまい。もうダメ俺も。さようなら。限界を迎えてしまった。まだ開始何分よ。30分ぐらいやね。40分。何分か。酒飲めるけ。手足がしびれてきた。マジで。まさに横にならんないなんやつやん。あ、本当だ。足とかが白いっすね。足で血が引いてんだろうね。足どれそこで。なんじゃないですかね。毛細血管がこの辺だけ。一口ぐらいしかなんだよ。ちょっとまた映して。真っ白やん足。そんな。手足しびれてるもん。ええ。あ、飲まんがいいかもね。いやでも二口しか飲んでない。あれ白っていうか紫やん。ビール一口と梅酒こんぐらい、うん、だってプライベートはいつも結構もっと飲み多いやん。いやいや今日多分10キロぐらい走ったけん、うん、あそれもう知らんやったけど走ったらそうなるらしいね。あ、吸収が多いけんね、うん、防御反応だ、うん、いやせめて俺美味しいもん大量に食おうと思ってたけど、うん、もう下ボ吐きそうでさ、美味しい方ユッケ死ぬほど食いたかったんじゃけど水と顔を飲んじゃおかわりに食べよう。でもね、代わりに食べようと。代わりに食べようか。じゃあ代わりにつきましょう。水はちょっとね、水を飲んだ方がいいですよ。水飲んだら全然違うね。目の位置がどこにあるか小玉さん気になって一瞬寝れんくなったらしくて、なんとなく俺寝れずに寝れずに寝てしまった。こちら寝るとこれから寝れんくなるけどよか。俺は大丈夫。寝れんくなる。俺も不眠症になるけどよか。よこよこ寝るときに目つぶって寝るやん、うん、目つぶったときに黒目の位置がわからんくなっす。どこやどこに置いてる。定位置どこやったっけ。あー気になる。ギリギリまで寝らんけ大丈夫確かにみんな突然寝るんですよ、うん、突然多分ね。でもね人類
哺乳類生物すべてギリギリまで寝ないと、うん、寝たら、ね、あ、そうなの、いやだけどもうほんと泥酔して寝とか、あ、そういうことね、うん、そうそう、もうダメだぐらいで寝る、うん、でもね、全人類寝るまで寝てないと思う。まあね、寝るまでは、うわ、世界史だ、えよう、やい、ちょ、やいよんね、よ、ここの社長のさ、みんな頑張りよんね、こいちゃん寝るまで寝ないって言ったの、違う寝るまで寝ない、お風呂入るまで入らない、上で眠とおらん限り寝らん、そうそこは言えばよかったよ、あれ寝るまで寝ない、頭のあれで覚えてきたまで、ライオンのライオンに襲われた時に、え、なんなんの、夢、うん、ああ、そうそう、あれで、何なの、いや、ライオンに襲われた夢を見たんですよ、児玉さんが渓流でね、釣りしてたら夢よ、夢です、夢です、はい、釣りしてたら、で、なんか、あ、もうライオンじゃないかなっていう、うんうんうん、で、ライオンだったんですよ、で、あーって言って、気になったんですけど、ザーって来て、ガブッと足かまれて、うん、わーって言って、目覚めたら、半身がびっしょり、うそ、でも、漏らしたんじゃないですか、嘘？じゃあ漏らしたら勝手だろ、嘘よね、嘘って言った、こうちゃん今日さ、あの メンバー飲み会でさ、うん、こうちゃんが社員で一人だけやけどさ、うん、あんま喋らんことすんねって言った、こうちゃん自分で言ったよ、あんま喋らんことすんね、言った、一番声はでかいし一番喋るよ、いやもう喋らせよ、いや言うの、こっち向いて言っていく、いや、ちょ、こうちゃんどうにか言ってよ、ちょっと待って、こだわらせて、一人になって、それを見てからずっとライオンに襲われたのシミュレーションし始めてですね、で武器は銃は持てないし、うん、刀とか槍とかも持てないしと思って、一番いい武器を思いついたんですけど、何だと思います、これやったら家にある、家にはないけど持ってても誰も咎めない、また旅、あ、あ、それちょっといいかも、いや家にないまだ、武器武器武器、あ、武器です、武器は傘、ヤモリ、あ、ヤモリやな、モリヤモリがな、わざと、わざとかは違う違う、いや、ヤモリの、ヤモリがわざとか、ヤモリがね、ブルデン版に入って火事になったっていうのは、さっきニュースで見たかったんだよね、くっさい玉くっさいボール、小玉さんの、これ耳の裏、違うの、匂い玉、いや、匂いだわ、武器つっちゃう、包丁、あ、包丁も考えたんですけど、包丁とかなんか追っかけられた時に、それとも木登っていって、まあ、追っかけられたか、先制攻撃してもいいかなっていう、あ、やべ、これボンゴス、茶色いスプレーや、鎖釜、あっ、お鎖釜、これね、ちょっと待って、なんで分かったか教えてやろうか、あの、先制攻撃したんだけど、明らかに鎖釜持っとったもん、今追っかけられたら先制攻撃してもいいかなっていう、あ、やべ、これ先制攻撃もいいかなって、やばい、鎖釜もっとったジェスチャーが鎖釜やったっけ、両手でこう持ってしまったそんなの持ってんの、ちょっと待って、鎖釜持ってない、今ね、あの小学校の時にね、あの俺数学の先生にね、天才って言わしめた出来事があるんだけど、あの絶対これ大学レベルの問題やけん誰も分かるはずがないけどって公式書いて、この答えは何種類あるでしょうって言った時にチョークを4種類持っとったさ、だけ俺すぐ手挙げて4種類だと思いますって、なんで分かったかって、先生チョーク4種類持ってるけんっていうのを今思い出した、あ、なるほど、そしたらお前天才かって言われたのを思い出したけど、いや先生攻撃かなジェスチャーが鎖釜やった、こう持ってしまったそれでその続きを聞こう、いやいや、鎖釜は持ってたらちょっとなんかありそうなんで、鎖、太い鎖だったら遠くにいてもこう回して、頭やったら、それもしない、多分1回目に腹ぶれした回収中にね、あとちなみに熊とかさ、普通の銃撃っても効かんやろ、銃顔にバーンって銃、普通のでも全然突っ込んでくるらしいですね、ハンドガンぐらいの銃を頭に撃ったとしても全然まだ攻撃してくる、イノシシとかも10発ぐらい撃ってもそのまんま攻撃してくるやろ、ヒグマは無理やろ ね、でかなんか止まるらしいし、もう貫通したりしても本能でその攻撃の動きを続けるけん、とかやっぱ脳みそ小さいとかがあるけんですね、だけ
チェーンでこうしたぐらいじゃん。いやいや、先にするんですよ。もういるなと思ったらバチンってやったらバチンいた。そうですね。いや10年いいや。逃げていくってこと。10は持てないでしょ。3段中以外はないよ。俺もう日本ただ見ただ見の下から見の下ぶわあれやばい。鎖絶対またたび投げた方が。いやいや、俺もそうとか、美味しい生肉とか、生肉とかポイってやってゆっくり。もう動く餌やってみられたら多分もうそっちの方に来る。鎖がないよ多分。仮の反応がね。鎖を用意しとくんですよ。弱い。ちなみになんか鎖曲げた状態でピューって引っ張ったら高速超えるやろ。ああパチンって。あれはそういうあれです。一番スピード出せて当たって俺高速超えるって言ったけど高速超えたら宇宙の法則が宇宙の法則が見られるところ。皆さんチェーンを常備してどんくらいのチェーンですか。結構太いやつがいいです。重いし触れん気がする。センターで買えるレベルじゃない、ね、左右に鉄球つけとかない感じで。フリマはセブン。俺宗男さんが青白くなってきた。あ、全員宗男君が白くなってきた。手が白くなってきたよ。どっちが白い。紫になってきた。俺ちょっと血が戻ってきてない。あ、戻ってきましたね。ちょっと血行良くなって、足は白い。白くなるってのか。いや、紫になってきた。本当だ、紫になってきた。見た、見て、黄色い手。黄色い手みかん。昔からみかん。昔から黄色い時計。これね、あのさ、カラティンのあのだけパルマリンに、はい、ちょっともう言うけど、うん、もう動画にするけど、はい、ちょっと海沿いの土地買って、うん、海に別荘を作ろうみたいな計画をちょっと、はい、まあ話は長くなるけんざっと言うとそういう計画をしとって、うん、はい、今土地を探しに行っとって、パルマリンに協力してもらって、パルマリンのおっちゃんと純子さん、うん、社長と純子さんと、うん、要は土地も見に行くさ。で土地見に行ったら、あの二人とりあえずみかんがある。一緒に粉技と一緒さ。で最初初めて行った時、はやとくんがおって、あ、もちろん知り合いの土地を、あのあそこもう地域でみんな仲いいけん、社長の友達に社長がちょっと土地見せてくれんねって言って、秋葉原ちょっと借りたかけ見せてくれんねって言って行って、最初ははやとくんがみかんばぺっておもむろにとって、しかもさ、あんなとこに入っとったら絶対酸っぱかやってこう開けてた。あ、やっぱ酸っぱかったって言って、次のとこ行ったら、次社長が後ろから来て、社長もみかんって。ここの人たちみんなみかんとりあえず食うなって思って、でその1週間後、今度純子さんと一緒に行ったさ、あの社長と行った後に次は純子さんと行ったら、純子さんもおもむろにみかんがなってるわね。みんなみかん食うやんって。しかも全員酸っぱいとか。そこら辺の野に生えとさ、本当にあの空き家でもうほぼ廃墟みたいになってるところを俺らが探してるけん、廃墟みたいなところを見回っとけん、もう野ざらしにしてあれとみかんを食うけん。それで納豆って納豆って言われて、みんなパッて言って全員酸っぱかー。小玉さんと一緒や。小玉さんもマジあれやもんね。美味しかって言うたことなかったけど、毎回さ、酸っぱとか苦かとかさ、いやいや、あそこの山に生えてる上のやつは美味しいよ。あ、美味しい。あれ美味しかった。あれ美味しかった。でも教えたくないから言わない。だってもうこの山に生えてるこの1個しか出てこないとか。あれが食ったの。あとは柿とか渋柿やから。小玉さんもパールマリンもとりあえずみかんば見つけたら食って、酸っぱって言う。気になるやないですか。不安よかや。ワンチャン甘いかもしれない。誰も知らないこんな甘いみかんですけど。指だな。指短い。短い。もう見せてくださいよ。めっちゃ。小指ば見せて、小指ば。小指やめて。役ば。指だよ。でもなかなかさ、落とした小指見ることないけんさ、ズームで見せてよ、どうなってる。あ、全然いいよ。世の中の人ね、こっからこっからズームしよう。あ、小指よ。あれ、あー、かわいい。いや、こんな動画ならやん。関節で落としてやるんですか。そうです、関節よ、関節で落としたらなんか言われるっていうか、なんかしゃぶりたくなる。あ、言われて、あの簡単に落ちるけん。それじゃあ、あれなんですか、関節の上か下かって言われよったけん。骨ごと断ち切ったと。うわ、どうやって、ああ、飲みと、俺は飲みとハンマー。関節やったら痛くないっていうか、なんかスッと落ちるらしいけん。飲みとハンマーってどうやって持つんですか。俺はこうやって持つんです。ああ、なるほどね。ああ、
あんま良くないで、こういうこういうのが良くないよ。髪をこう置いて、自分でこう掴んだ上で、でもパワーいやーそんな、もう手が震えるけ左手の小指やったけ、屋根に上げたって右手やったら違う、右手やったら床下に上の発射の間みたいなそんな名シーンがあるんですよ。知らん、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 右手の小指やったら床下にやる、左手の小指やったら屋根に今、こうちゃんちの屋根小指があって間違えて下に埋めた右手やよ、そういう時じゃあ生えてこんねあれや、ほとんど生えてこあれや、違う、呪術改正や少な、少なの指食べればよかった、食べればよかった。ここに目が、こうちゃんの小指や呪術改正、特有事物が特有事物が、特有事物が両脇展開したらみんな太るけど、デフの世界やったら俺が一番強いよ、動いてるけどね、全員が150キロになったやで、全員が150キロに両脇展開、今バーってなったら俺が一番強いよ、動ける俺ら分からんもんね、もう絶対動いてらんと思う、こっちゃんが一番喋るそのさ、いじめやめてやまぁ、そのあとさらいじめやめよ、でもそういうことでもこうちゃんいじられる方が得よ、いやそれいじられる方がいい人に見えるやろうからわざといい人に見られるとしょっていや、いい人に見られねえでよか、別にでも多分めっちゃ俺優しいと思うじゃあ見るか大体そうね、そうね、ほら、徳ちゃん、苦笑いしかしないわ、通りで角の中なってそうよ、角の中年を取れば角の中なくなった。こうちゃんがテトリスで出てきたらハマらんね、ハマらん、隙間なんすけど、ぷよぷよした時に降ってきたらラッキーだ、ぷよやったらドーンって落ちてくるやつね、ぷよぷよって、あでもさ、そういえばあったね、ぷよぷよででっかいのガンってカーバンクルがギューって、あれなんやろか、なんかそういう、でっかいぷよぷよやったら全部破壊するもんね、ブラーンって、カーバンクルでタタタタタタって歩いてる、今はもう中ね、そのカーバンクルってあったね、なんか俺がフルーツジュースやったら飲めるって言って、ムネオくんが頼んでくれて、うん、頼んで、ムネオくんがいいことした風になってるけど買ってきたのはうちの親や、ムネオさんそれに乗っかっただけ、そうそう、これなんこれパッとフルーツ、うん、美味しそうね、これの断面、ああそうそう、なるほど、それの断面、どうか、どう19年前でね、でも骨の中で髄があるじゃないですか、うん、これはどうなっていくんですか、かぶさって、あ、いや、もうパンって切るけん、はい、骨がこうだけまっすぐなってきて、骨をいったら削られるっす、なんか2個出てきてんねん、そう、あ、じゃあ2個硬いのがあっただけ、ニッパーで切られた、そのまま骨だけ、皮ブリッジして、あ、いったん、うわ、気持ち悪っ、いや、一撃でいったんすか、いや、一発目失敗しちゃった、怖え、ただ肉だけ切れて骨が見えよったっ、うわだけそういう、うわもう失敗したと思ってる、その中にもう一回飲みを入れて、でも確かに、確かに気合い入ったよね、いやいや怖い怖い、もう 目の前ちょっとモヤモヤしとった、人によっては失神、なんかな、あれバーってなった時にモヤモヤないやつ、多分人によっては失神するよね、失神する人はいっぱいおると思うけど、自分の的にちょっと、失神したけどね、してみたらなんかそうでもない、どうでもないでしょ、してみたくないですよ、追い込んゼロゼロでもできないと思う、ただちょっとモヤモヤってはするね、初めて視界がなんかちょっともう立ちくらみみたいな感じにはなった、やろうね、なったな、おちゃんはあれやろ、親のためにやめただやろ、母ちゃんが会いに来よったちゃったのにね、で母ちゃんが泣きよところを見て泣きよっちゅうか、えだけ母ちゃんにはもうそれからもう一回も何も、父ちゃんにもやけどね、感動されとったっけね父ちゃん、ああ、そうなんだ、そうそうそう、で詰めてから初めて大手もらったかな、ちゃんと、へえ、父ちゃんとか俺普通に知っとくけんね、そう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 、
いやいや、ね、テトリスしてせっかくいじゃないしバレた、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 これバレた、まあまあいい話、まあまあいい話、まあまあ、まあまあじゃない、結構いい話じゃない、もう今ね、もうこんな状態なのよ、おちゃん母ちゃんめっちゃ好きやけどね、本当にレトリスし胸をしっかり取ってやってくる社長もうしっかり取った、ほいでほいで指取りすしゅどうしてもいいあー、おたあー、おたおた好きもう、ほんと指取り徳さんが一番悪い悪い、悪い悪い悪い徳さん悪い終わらせたら終わらへんだな開幕 DT4 って言ってね、ちょっとエスタ優しかね、開幕 DT4 って言って、ここからねうわー、それで入るんだ、すげえ、それで、次に、見て次に、トリプル、え、ヨレさんのどうやって入ってきたの、最初は、すごいじゃん開幕 DT4このミノっていうやつ、このブロックが7種類あるけど、はいはい、この7種類がランダムに落ちてきて、次の7種類がランダムに落ちてきて、次の7種類がやけ、あ、そうね、棒が3連続とかありえんさ、はいはい、っていうのを利用して、知らんやったんすよ、っていうのを利用して作らんといかんくて、そうそう、開幕でその最初に来る7種類を使って置く場所をこうやって決めてんの、なるほど、でそしたらこうもう決まり通りの積み方をすると、順番でしょ、そうそう、絶対その7種類ずつしか本件、これがねもう決まった並べ方今できたんだけど、なるほど、でこれ一旦決まった並べ方したらルビックキューブ、そうそうそう、でちょっと待って胸足見よってね、 T スピン見よってね、ああミスったちょっと待って、まあ、いいやまあ、いいや、ちょっと今ゴーちゃんが今、ゴーちゃんが今、これでゴーちゃんがボケたとこからスルスルスルそれはなゴーちゃんがボケたのにスルスルっと入れて、そしたらここから連鎖がゴーちゃんもういいねうなぎゴーちゃんのせいやうるせえわ、ゴーちゃんのボケが。ちょっと、一個足りない。なんてなんてなんて、もう一回言って、なんて言う。もう俺は言わ。もう一回言って。指取りして、ティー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 。一個足りない。言えないんだよ、中が抜けてたゴーちゃんのボケがちょっとやめよう、そういうやめろって自分で言ったから、ね、違う、それさ、カメラのこっちで言ったっけね、あ、バレーようにそうか、でも結構声張っとったでしょ、大きな声です、静かに言った、いやいや、恥ずかない聞こえたら絶対聞こえた、入っとったっすけど、指取りすぎが指取りすぎが特徴が悪いけどね、特徴が作る、特徴が悪いけどね、思いついてしまうんだけど言いたかったのどうしても我慢できんやろなかなかないっすよ、テトリス、指取りすぎ、あ、もうまだ右が指取り勉強してない、テトリス指取りすぎないよあ最低、はい、早終わらせたな、長引きよるやん、スパッといかんで、スパッとスパッといかんで、スパッとスパッといかんでって感じやのにコントローラー握られんことする怖親指あ、小池さん、ゴルフの時って不便ないんですか？あ、そっか、あ、だから薬指と中指で持っとす、あ、なんか前、ゴルフ雑誌のコラムにあったのが、そのヤクザ御用達グリップみたいな、そんなのあの、グリップの、ほんとにこれそれ、変わんねえ、母さん、こうちゃんこういやいや、会議なのグリップエンドがボコってなってるとかそんなの小指の部分がいらなくていいんじゃないですけど、なってるグリップとか俺のクラスやん、それみたいなあれがありました、そういうちょっと差し絵こう、後半を太くこう、テープの両面テープを入れてグッてしたりっていうそういう工夫があるらしいへぇー、ヤクザの方も、あの、あれが
や、児玉さん、基本暴力団関係者入らねえんけ、これでしょ、ね、もう俺は全然そういうのもないと思う、前科もないけさ、うん、ギョル君、もう一種類日本酒を。児玉さん、飲むよね。いや、種類をね、飲みたいんですよ、いろいろ。はい、あ、この3種類です。あ、うわ、濁り酒、甘酒やし。あ、俺甘酒、甘酒、ごめん、誰かの飲んだね。じゃあ原酒と俺これをやったから。いやいや、マリモちゃん、俺からマリモちゃんめっちゃ高いよ、椅子なんか人が、これあ、ごめん、いやいやいや、どうでもいいよ、ガバかわいい、マリモ、じゃあ、椅子、はい、これ、これがね、なんか誰も触ってくれみたいな感じ。ずっとマリモ今日こん買ったんじゃない、あんまり、うん、俺の部屋にずっとおった。あーね、ここ2、3日ね、あんま見かけ出てこない。あの、マリも定期的にお気に入りの場所が変わるけど、今見てほら、うわ、家帰った、あ、臭い、臭い、やばい、嘘に、嘘に、新大陸を発見したぐらいの感じやったよ。マジで、マジでうんこ臭い、うんこ臭い、そこが臭いやろ、一番。うわ、こーちゃん、こーちゃん、そうそうそう、こーちゃん、マリモのケツの後にほら、キムのケツマケ、ムカデ人間やん、一番臭そうよ、ムカデ人間知ってる。口と肛門が縫い付けるやつ、知らん、知ってる、知ってる、え、めっちゃ黒い、なんか、あれやった気がする。2もあるね、3まであるのかな、3まであるんすね、金玉の位置のわかんもん、ほんとだ、猫と一緒や、猫と一緒や。あ、もう消しちゃうか。そしたらその上に置いてあった青が落ちてくるみたいな。あら、ラララ、間違えた。なんか前連鎖の練習。ご視聴ありがとうございます。メインのチャンネルはこちら、料理のチャンネルはこちら、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。インスタグラム、ツイッターのフォローもよろしくお願いします。じゃあね。